日終わりそうやね。朝ね、バタバタしちゃったのかね。お肉に使いたかったアラジオとかゆずポンとかすべて忘れてきたけよ。ようこそね、トムラのタレを持ってきちゃったわって。ももちゃんは何もつけんでも美味しいってけどよ。それをすべて忘れてさ。そしてね、何よりも前日に買った飲み物をね、すべて忘れてきてるってよ。で、ママはね、自分のビールだけ持ってきてるっちゃわ。びっくりせん。冷蔵庫の中に入ってたはずなのに、ママ自分のビールだけ持ってきて、パパがね、お茶ちょうだいって言った時にね、ものすごい青ざめちゃったっちゃが。なんでパニックっちゃったわ。もうパパがね、呆れ返っちゃった。まあ自動販売機があってよかったっちゃけどさ。ほんといろいろあるよね。二人して焚き火をぼーっと見ちゃうけどさ、この焚き火ってさ、癒されるとか、ももちゃんは怖いっちゃけど、早く寝ようや。